こんにちは、隙間のリリーです。群れを生むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はカピリナを取り上げたいと思います。この曲はショーンさんが歌ってるバージョンでよく知られてると思うんですけれども、作ったのはカバイ・カポーカルニ・ヒューイットさん。このウルカウっていうアルバムでヒューイットさん自身もカピリナを歌っています。カピリナはライエガバイ伝説のワンシーンがですね、美しく描かれているメレなんですけれども、ライエガバイというのはハワイ島の架空の場所パリウリでですね、事情があってひっそりと人に見られないように隠れて暮らしているんですが、ライエガバイ、美しいライエガバイに出会ったぞという人が現れて、その人の話をカウアイ島の王子アヨヒクプアが聞いてですね、もう寝ても覚めてもライエガバイのことが頭から離れない、夢の中にそして出てくるんですね。どうしても彼女を妻にしたいというのでライエガバイを探しに行く旅に出ると、そういう物語なんですが、そのフラのワークショップの時にですね、カピリナってどんな女性のことを歌ってるんですかと、質問が出て、それに対してヒュートさんが真夜中にその女性が、枕元に立ってるんだみたいなことを言って、その時にはいまいちイメージができなかったんですけども、夢の中でそのアイオヒクプアが思い描いた女性ラエガバイが歌われているのがカピリナじゃないかなと思われます。一番の歌詞を見てみたいと思います。おいおいおかエレパイよ、エレパイよが泣いてる、いけくるおけあうむえ、こんな真夜中に鳥が鳴いてる、不思議な情景ですよね。カニアエかアパパネ、アパパネもカニアエ泣き出した。この泣き出したっていうのは、この少し未来を表してこのアエが表現していると思います。めこなれをなへなへ、柔らかい歌うような声で泣いてると。ライエカバイというと鳥に守られて暮らしているので、やっぱりこの鳥たちに囲まれてっていうイメージなんですね。次に2番の歌詞、いよいよライエカバイが現れるぞっていうところを見てみたいと思います。エイヤアエカバヒネ、このカバヒネっていうのがその女神のようなラエカバイですね。女性が現れる、エイヤアエ、今ここに今まさに登場するっていうのがエイヤアエです。エイヤっていうのは今ここっていう、今ここにあるっていう意味なんですが、アエで少し未来を表しているので、登場するっていう感じなんですね。でハリハリイヤマイエナーマヌ、鳥たちに運ばれてやってくるっていうんですね。鳥たちが連れてくるんですね、ライエガバヤ、これなんですね。でこんな風に現れる、やってくると歌われてるんですが、アイオヒクプアは会いに行ってもライエカバイに会うことはできなかった。でおそらくこのカピリナのワンシーンも夢の中だと思われるので、実際には会ってないんですよね。なんですが、オカピリナアカウアと繰り返し歌われます。カウアっていうのは私とあなたなので、アイオヒクプアがライエカバイに私たち結ばれましょうとあなたに対して誘いかけてるのがオカピリナアカウア、このフレーズだと思います。ここを私たち結ばれましたっていうような風に解釈してしまうと随分違うんですよね。カウアなんでやっぱり誘いかけてると思います。報告だったら私たち結ばれましたと、マウアあたりをね使うところだと思うので、その辺はメレのイメージを作っていくときに重要なとこじゃないかなと思います。メレを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。